こんにちは。ちょっぴりシャイでちょっぴり恥ずかしがり屋ビースクです。今回は3月の下旬にバス釣りに行った時の映像です。舌打ちの回数はどうだったでしょうか。それでは舌打ちフィッシング出陣。はい、ビースクです。今日のタックルはまずは
はあ。よいしょ。よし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 。おお、もう